5月16日朝6時45分、西安と朝練です。俺強えなこれ。よいしょ、こんな下から出ちゃって一回。おおお、いや強いね。下かぶりなのか。あんまり楽しい風じゃないかな。この辺が安定いい。油断のならない風あるね。よいしょ。やべえなこれ。これやばいや。よいしょ。C に下ろすか。アクセル2段目になっちゃったな。おい、やだなこれ。よいしょ。おっしょしょ。普通じゃん。右。ちょっと待って、待って待って。おお、出た出た。やっぱ強いねまだ。だって強いよまだ。どうして折ってんのじゃない。6ターン折って2段だもんアクセル。まだ強いね。でもうまいもんだね。うん。ナイストップ。安全にお願いします。また入ってきた。あ、今プロだ。強い、ちょっと強い。オッケー。うん、はい、オッケー。ちょい右。うまい。上がってきた方がいいかもよ。知らなかったら連れてってくれるのを待つか。おお、連れてってくれた。右のあれトグール出てない？レスキュー。太田さん、レスキュー入ってない？太田さん、レスキュー出てるわ。だよ、見てない。うん。あんま楽しそうじゃないね。
さんどこ行くんだい。うまい大丈夫かい。